いいよ。それはトマトだからお野菜だよ。お野菜は場所ないね。じゃあここ。ここでこうやっていいよ。ここ。ありがとう。あ、お肉だ。お肉。これ何？ありがとう。これは何それ？これは豆腐か？あ、そうだね。ここにしようかな。ありがとう。お肉だ、そこ置いとこうか。ありがとう、月ね。ありがとう。